こんにちは。今回はくしゃみを止める方法をお伝えします。それは簡単です。このですね、鼻のこのとんがっているてっぺんの部分ですね、ここを押してあげる感じです。では、いきます。はっ、はっ、はっ。その時にここに押します。押すと、はっ、はっ、はっ、止まります。よかったら皆さんもやってみてください。例えばですね、電車の中で人がいて混雑している時とかですね、なんかくしゃみ嫌だなとかですね、あとはですね、大事な会議中とか、私はですね、ご飯が口の中に入っていてね、もぐもぐもぐ、ブワーってね、くしゃみするとブワーって前に飛びってしまうとかね、もうその時にですね、この鼻のてっぺんを押してあげるとくしゃみが止まるのでやっています。